日々のとした時に幸せなのにこの何かぷよぷよした時があって、そういう時は何か勝手に一人で辛くなってきました。God
負けないみたいな気持ちがすごい伝わってくるステージがとにかくかっこよくて、その総理、最初の初代の総理をもうずっと受け継いでてほしくて、これからいろんな曲を覚えたりとかフォーメーション揺れてて、すごい大変な毎日だと思うけど、その毎日の中でもなんか最強のライブをするぞっていう、最強だぜみたいな、そのなんていうかかっこよさというか熱さはずっと失わないでほしいなと思って。今日はすごい楽しかったって言ってくれたので、いいライブが最後できてよかったなと思って。